凛とはコーヒーのお酒を飲みながら優勝したい。はい、ということで料理動画です。これは凛と日記で出そうかな、わからん。はい、ということでね、創作料理を作っていきます。はい、用意するのはこちら、豚バラ肉、牛の肉、キノコ、卵、あとはお酒、そして適当な調味料。はい、ということでね、まずはこのね、まあホットパンメーカーとかね、 なのかな、あのホットサンドを作るこのメーカーにごま油を引きます。はい、ごま油を敷いてちょっと軽く全体にね、こんな感じで油をね流していきます。はい、流れちゃう。ではね、一回はみ出るように、肉をね、はい、はい、これはね後で閉まっていくんではみ出てて OK です。周りはちゃんと拭いてるんで綺麗です。 OK、 はい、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 うん、このキャラつらい、喉がやられちゃう。ってことでこのキャラやめます。天守的なね、なんかキャラクターやってみようかなと思ったけどね、無理だったわ。はい、ということで切っておいたキノコをね、まずこの引いたところの上にこんな感じで置きます。まあまずこんなもんかな。でね、真ん中には卵を入れたいんで、卵を置ける場所を作って、その周りに、はい、こんな感じで、はい、そして一回引きましたらその上に、ういういういよ、ほいよ、そしてほいよ、ういよっていう感じで置きます。そしてここにね卵をね、入れていきましょう。ほいほい、オッケー。で卵が敷き終わったら、この上にまたですね、こんな感じでキノコをですね、ちょっと大量に余ってしまうとあれなので、大量に使いましょう。キノコはもうこれでもかってぐらい乗っけましょうか。キノコうまいっすからね、うまいっすからね、もうキノコ本当に、うん、多分これあれだな、ほぼキノコだな。よいしょ、よいしょ。あとあれだね、片手で物をこう動画を撮りながらね、あのやっていくっていうのはなかなか難しいもんでございますわね。切ったなくなっちゃったってなっちゃう。そしてほいほい、いや肉の長さ的に足りないかもねこれね。えいえい、あ足りなさそう、あ足りなさそう、ギリギリかも、ギリギリかも。さあ問題はこれ閉まるのかこの具材量で閉まるのか。ほっ、わ厳しい、あ厳しい。これちょっとちょっとちょっと、みんな内側に入んな、ほらみんな内側に入るんだ、ほら内側に、はい、キノコ出てくるな、あキノコ出てくるな、ちょっとほら出てくるんじゃない、キノコ出てくるんじゃない、いけるか、いけるか、いけるのか、これはこれはこれはいけるのか、いけてくれ。あーいけなくはないけど、卵がちょっと溢れちゃったぞ。多分中の卵が、黄身がもう垂れてしまっているぞ。これこの状態で火をつけよう。もう仕方ない、はみ出たもんは仕方ない、もう汚くなっちゃうのは仕方ない、あと掃除をしましょう。はい、でまずこうやってね、両面に焼き目をつけて、やっているうちに、こいつ味付けなんて何もしてないんで、まずは塩コショウ少量、はい、そしてうるさいね君たち、よいしょ、塩コショウ少量、うん、片手じゃ分からない、片手じゃ分からないよ。はい、ジンギスカンの
北海道では有名なねジンギスカンのタレです。ちゃんと作らないと下にリンゴのカスとかがね溜まっておりますね。はい、ここにねこんなもんでいいかな。おいおい、うるせえな。こんなもんでいいかな。あ、片手じゃ締めれない。そして肉触った手だから油がね、油がすごいよ。ただね、これを食べる前にね、よいしょ、食べる前にね軽くね飲む。あー、おいしいよ。キッチンドランカーだよこんなの。あー、おいしいね。はい、そして私の大好きクレイジーソルトを少しだけ、クレイジーソルトを入れてここにニンニクを少々、そして生姜を少々、こんなもんでいいかな。はい、そしてここに、ね、味付けとしては料理酒でいきましょうかね。料理酒少々、でちょっと甘みがね欲しいんで甘みはみりんで足していきましょう。えい、こんなもんかな。えい、こんなもんかな。ではこれをね混ぜていきましょう。味見、おいしい。いいね。ちょっと漏れてきちゃった卵。あー、ほんと卵出てたわ。ちょっと拭きたい、ちょっと拭きたい。やだこんな汚いの。汚くなっちゃったじゃん。私の思惑通りにならなかったよ。よいしょ。思惑通りにならないな。これ後で掃除じゃない、この辺汚くなっちゃった。もう本当に。でもある程度多分固くなってきてるからちょっと火を強めにしましょう。よし、お酒はちょっと多めに。これはね随分前に買い置きしてたやつ、もうそろそろなくなっちゃうね。こんな感じ。これね牛乳とかカルアミルクでねやっても美味しいですよ。すごいことになってる。火がちょっと強すぎるんだよね。で横からね油がやっぱり出てきてて、その油がねこう引火してる状態ですね。ただある程度火が全部通ったらタレかけたいんだよな。ただ時間がかかりそうなので、この辺で一回カットして、そして出来上がる瞬間にスキップしましょう。出来上がりました。おー、美味しそうじゃない。おー、美味しそうだけど中まで焼けているかしら。これは実際、取り出してね中身を確認していきましょう。はい、ということで取り出したのがこちらでございます。じゃあ早速ね切って中を見ていきましょう。わっ、あ、美味しそうじゃないですか。わあ、いいね。わあ、いい感じじゃない。ほら、ただ卵が完全に中でぶっ壊れたね。卵はね、なんかお好み焼きのなんかみたいに横の方に卵出ちゃったね。ちょっとそこだけ残念だ。よし、これを食べて私は優勝するぞという前に、洗い物をねちゃんと、愛用のね食洗機に入れていこう。洗い物はね大事です。よいしょ、軽くね、こうやって水洗いをして、
ね、水洗いをして、はい、そしてね、上のところに入れておきましょう。はい、じゃあ早速食べていこう。よし、では早速出来上がりましたので食べていこうかなと思います。いただきます。よいしょよいしょ。あー、中までしっかり焼けてるね。中の牛肉もいい感じに、ほらちゃんと焼けてる。おー、いいね。この牛肉もでもちょっと切らないと食べにくいね。切るとあれだね、なんかぐちゃぐちゃになるね、見た目がね。ちょっとそこが綺麗ではないね。男の料理って感じがすごいね。よし、いただきます。うん、まっ。うん、うん、味付けがね、最後にしたから中がね、いい感じにその素材の味がすごいのと、あとやっぱり肉のその旨味がすごい出てるね。で、表面にちゃんと汁がこう作ったね、特製のタレがかかってるから、そのタレのおかげでね、全体的にこうジューシーで美味しい感じですね。よし、いただきます。うん、うまい。うん、おいしい。おいしいね。うん、最高。ということで、もぐもぐしちゃったちょっと肉が噛み切れない部分があるね、これは。あとね、美味しかったです。ということで、今日の林道日記という形でね、料理動画出させていただきますが、こちらの料理満点です。作るの簡単なんでね、ほんと男の料理みたいな感じなんで、ぜひとも試してみてください。ということで、以上林道でした。バイバイ。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録はこちらから、 Twitter のフォローは概要欄から、その他のおすすめ動画はこちらからよろしくお願いいたします。ということで、以上りんとでした。バイバーイ。